裏切ってきたわ。領地を守れるだけの力がなくては。者たちを癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。
の者の剣となれ。ごときに私をまさか闇の神であるこのボーゼルが。この私がやられるだと。これで最後だ。まだだ。私はこんなところで死ぬわけにはいかない。闇よ、我が盾となれ。逃がすものか。もう遅い。覚えているがいい。私、戻って、どうするって。ランス、正気に戻ったのか。ああ、と言っても、見ての通り、貴様、私の術を、そうらしいな。私だけの力で敗れたわけではないが。なぜだ。ニコリスの術とは格が違う。一度術に落ち、自らの望みに抗える者などいるはずが。望みが叶ったからだ。レディンとの決着という、私の心からの望みが。結果は、見事に敗北したわけだがな。ランス、レディン、私がボーゼルを抑える。今のうちにその剣でとどめを。やめろー。ランス、感謝する。ボーゼル、畳みかける。レディン様のためなら。女だからって甘く見ない方がいいわよ。
れで終わりです。何としても突破する。これで終わりだ。俺とやろうってのか。もう諦めたらどうだ。僕だってやれるんだ。ランス隊の名にかけて。貴様ごときに私は倒せぬ。